ローズくん待ってください。カリュー違うんだよ。あの子、あれで愛想笑い。この女。すみませんが、記憶にありませんので、お名前伺ってもいいですか。はぁ、なんなの、この勝ち誇ったようなバカにしたような笑いは。私ごとき覚える価値。おはよう、カリュウ。おはよう。おはようございます、カリュウさん。ああ。そこの廊下に、リョウのノートが落ちてましたよ。え、リョウって…大丈夫ですか、カズくん。誰か、もう逃げるか。嫌いよ。どれだけ頑張ってもかなわなくて、私が欲しかったものを手に入れて、私が欲しかった場所を手に入れて、勝ち誇ったようにいつもいつも私をバカにして笑うあんたが大嫌いよ。バカになんてしたことないです。してるじゃない、目が合うたびにいつもいつも。してません。してる。なぜ私がカリュウさんをバカにする必要が。知るか。何すっとぼけてるのよ。あんなに何度も人をコケにしておいて、目が合うたびに、話すたびに、いつもいつも。今度機会があったら笑ってみてって言ってみ。まさか。ひしろ、ちょっと笑ってみて。何ですか急に。待ってください。今私がカリュウさんをバカにする理由を考えているところ。いいから、人と目が合った時にニコッとする程度の笑顔でいいから。こうですか。今引きましたよね。え？いや、ちょ、待って、整理する。え？え？今のが城の中での笑顔？あの子、あれで愛想笑いのつもりなんだ。てっきり貝崎の嘘だと思ってたのに。もう一回笑ってみて。戻して、もう一回。この子下手くそ。それのどこが笑顔よ。鏡見たことあんの？そんな笑顔無言で向けられた人がどう思うと思ってんのよ。私てっきりバカにされてるんだとずっと思ってた。私はずっとカリュウさんと友達になりたい一心で笑ってました。